おはようございます。社畜デザイナーの小鉄です。ただいまの時刻は午前2時58分です。昨日も遅くまで仕事だったので、3時間くらいしか寝れませんでした。起きたらすぐに白湯を入れます。そして白湯を片手にベランダで目を覚まします。外はまだ真っ暗です。なぜこんな朝早くに起きているのかというと、今日は撮影の仕事があるからです。ロケでの撮影でカット数も多いため、朝早くから現場に行って準備をする必要があります。ベランダで白湯を飲みながら胃腸を温めます。昔はロケでの撮影は遠足みたいで楽しかったですが、最近は撮影が苦痛です。どれだけ朝が早くても強迫観念からかすぐに目が覚めてしまいます。昔のワクワクした気持ちを取り戻したいです。3時15分。眠気も覚めてきたので、出発準備を進めていきます。最初に朝食を食べます。最近喉が痛いので、マヌカハニーというものに手を出してみました。これを朝と晩に食べるようにしています。薬みたいな味のする蜂蜜です。食べるだけで苦行です。食べ終えたら洗顔からしていきます。お湯で顔中の油をこそげ落とします。4時に家の前にロケバスが迎えに来てくれるので、それまでに身支度を済ませます。そのまま頭を突っ込んで寝癖を直します。動物の匂いがします。そして空中に浮かせたドライヤーで髪を乾かしていきます。髪を乾かすのと並行して歯を磨きます。ドライヤーを空中に浮かばせることで時短することができます。次に別のブラシを使って舌磨きをしていきます。いつもえずきながらしています。えずかない方法があれば知りたいです。仕上げにマウスウォッシュをします。無印良品のボトルにリステリンを入れています。強力すぎて口の中の粘液がすべて消滅していきます。撮影現場で不潔にしていると人権を失うので徹底的にケアしておきます。次に髪をセットします。人権を保つために人の形をしておくようにしています。でもロケバスの移動中に寝るので後頭部がぺったんこになります。3時27分。次に服を着替えます。撮影の日も基本セットアップを着ています。
撮影現場ではありとあらゆる業務をこなします。荷物を運んだり、衣装の確認をしたり、カメラマンに指示したりなど、いろんなことをしています。馬車馬のように働くので、汗だくになります。そういう時のために、着替えの T シャツやタオルも忍ばせておきます。以前、撮影時に汗をかきすぎて、T シャツから塩が出てきたことがあります。その時は、侮蔑の視線を浴びました。3時30分。そして、腕時計もつけていきます。撮影現場では、時間の管理はとても重要です。撮影には、交番表というものがあります。一つ一つのカットを何時何分に撮影するかを事細かに記載してあります。現場では交番通りに進行できるように時計を見ながらチェックしています。今まではこのチープカシオを愛用していました。しかし上司からみっともないと指摘され続けていました。僕はチープカシオが好きなんですが、上司はそれを許してくれません。そのため、新たな時計が欲しいなと思い始めていました。そう思っているところに、メーカーから腕時計をプレゼントしていただきました。アバウトヴィンテージというデンマークのブランドのようです。木製の箱もついています。しっかりとしていて高級感があります。人生でこういう時計を手にしたことがなかったので新鮮です。早速時計をつけてみます。身につけるだけで気合が入る気がします。この時計なら上司からもパワハラを受けません。文字盤のデザインもとてもかっこいいです。プレゼントしていただき本当にありがとうございます。こんな社畜には分不相応な品物かもしれませんが、いい時計をつけて仕事に励もうと思います。概要欄にリンクも貼っておくので、気になった方はぜひご覧になってみてください。また、お得に購入できるクーポンコードもあるので、ご利用いただければと思います。3時40分。気合も入ったところで、メールを確認しておきます。ロケバスでの移動中や撮影中はデザイン業務などはできないので、出発前に対応しておきます。3時50分。メールチェックも終えたので、次にノートパソコンや資料をカバンに詰めていきます。上司や撮影スタッフ全員分の資料を持っていくので、いつも巨大なリュックを使っています。さらにここに、スタッフの飲み物やつなぎもコンビニで大量に購入して持っていきます。10キロ以上の重量になるので、肩が破壊されそうになります。華奢なトートバッグだけで
撮影現場に挑める日が来てほしいです。撮影の日はボールペンも多めに持っていきます。このボールペンが地味に大切です。撮影現場にいる偉い人は資料はおろかペンすら持ってこないことが多いです。なので事前に多めに持っておいて、ペン持ってると聞かれたらすぐに渡せるようにしています。3時55分。すべての準備が整いました。まだ日は出ていません。靴を履いて出発します。靴も同じものをずっと履いていてボロボロです。ナイキの通気性のいい靴を4年ほど愛用しています。靴底がツルツルです。イボイボが消滅しています。つま先も破れ始めたので、この靴もそろそろ寿命かもしれません。形あるものはいずれ壊れます。4時。今日もこの靴に頑張ってもらいます。地獄の撮影に行ってきます。本日もご視聴ありがとうございました。